選手、こんなところにへそくりを隠していたなんて。いつも我々が見ていたあの無垢な顔は表向きだったのか。あれれ、トゲパンくんはまさか今の衝撃で地球の狭間に吸い込まれた。助ける術はもうないのか。トゲパンくんが僕を呼んでる。そうだ、僕はこんなところで終わる菓子パンじゃない。チャカパンくんです。吸引力の変わらないただ一つのメルちゃん掃除機でトゲパンくんをお助けしますぞ。この背びれはまさかマグロだー。さすがメルボス、冷蔵庫は異次元だー。掃除機からお寿司が生成されたー。これはうまい。お次はなんだ地獄先生の左手だー。我が掃除機よ、その力を示せー。メロンパンナちゃんが封じられていました。この四角い集合体はなんだ？あれれ、この顔どこかで見たことあるぞ。もう少し吸い込んでみよう。こちらの手違いでカレーパンマンの体を忘れてしまった。しかしやりましたぞ。メルボスからアンパンマンたちを救出いたしましたぞ。おーっと、ここでメルボス帰還だ。そして掃除機を手に取る。どんどん吸い込んでいく。いや、吸い込まれていく。うわー、さすがメル選手、容赦ない吸い込みだ。お次は何を吸い込むのか。これはトゲパンくんだ。ただいま地球。さすがメルボス、トゲパンくんをお助けしてくれた。それなのに僕と言ったら、いつも我々が見ていたあの無垢な顔は表向きだったのか。なんてちっぽけなチョコパンだったんだ。みんなも家の中はきれいにしようね。今日のお絵かき。書いてくれてありがとう。面白いと思ったらグッドボタンを押してね。ポチー、グッドボタン。僕たちとお友達になってくれる人はこのボタンを押してね。ポチー、ベルを押すと新しい動画をお届けするよ。使ってほしいおもちゃがあったらコメントで教えてね。これどんな遊びした